ここにこの近場で釣りしようかも。ここ車止めて。あ？待て。ここ手前ついてる。奥向きやったら。3匹は手前だよね。帰る。トイレもあるよ。え？あるよ。食べたいな。へえ。なんか最近廃墟で左地画面書いてある。海星のがちっちゃい、こんなちっちゃいな。字が読まれん。あ、聞いてん、これ受付やん。え？あ、そうや。柵が整いましてございます。出陣じゃ。
この上置いときや。持って持ってここ持ってドローンや。ここはそうだ。海近いからええな。あ、こっち影なってるから影の方がええんちゃう。影ない影。うわ、すごい、みんな一緒にしてんねや。うん。階段ここ。でもカニ取り放題やぞこれ。か魚までおると思うで。で犬が磯を歩いてる。よし。うわ、わかめいっぱいある。わかめ。うん。シュート回転やし。やめて、もう落としたやん。やばい。怖い。やるカリカリやる。おっと、赤ちゃん逃げた。おっと。食べてないな。パパなんでそんな捕まえるのうまいん？うわー待って。手がやばい、足危ないわ。これは近い。ちょっと待って。焼く今日。ここも来たら。ちょっと。やめて。よし。詰めかけて。よい。怖い。でかっ。でかっ。あいつら一緒にいらっしゃるか。でかっ。こいつめっちゃでかい。怖いよ。こいつめっちゃでかいね。これ出るって。海へ帰っちゃいなさい。ちょっと待って、置いて、はい。めっちゃグツグツなってる。大丈夫なやつ？見える？
見えへん見えへん。俺に指をさっちゃう。落ちるなよ。あ、そっちから行く。うん。何しよう。ミックスフライする？ウロがあった？これ20円や。1回20円や。これやってみたいね。いいよ。パチンコやん。弾くねん。そう。ブブー。あ、オーバーな。どういうことやろ。ほんまや。ポイン。あ、遊具ね。これやで。いるよ。景色がめっちゃ綺麗ね。早っ。でもこっち見て。景色が綺麗。おお。まん。左左。左の方ない。左見て。頭当たるね、頭。おもろいな。運転したいわ。うわ、走れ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 。まあまあ安定してるな。
カーブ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 。おおこれ頭当たるんちゃうこの側に。これ頭やばい。いけるこれいけるいける俺やばいってこれ。すごいってマジやばいってこれ。いけるよ。いけるいけるいける。うえーい。長いな100。ん